YouTube に企画もの動画を投稿する YouTuber のバーチャル版ベトゥーバーが急増中。本日3月16日にはアニュプレックスライトフライヤーライブエンターテインメント協業によるベトゥーバーリンクローが堂々デビューしました。彼の声は二次元ファンには注目度が高いかもしれません。ロボットのパイロットをしている彼や紫のジャケットが似合う出っ歯な彼など膨大なキャラクターを担当している特撮好きのあの方のように聞こえます。リンクローは7月7日生まれの29歳、社交的でビールとレモンサワーが大好きな営業職向きの男性です。自称何でもやらしく YouTube 上ではエンタメ紹介やゲーム実況、ゲスト、二次元も三次元も招いてのトーク、クライアントの依頼を受けての独自企画動画など何でも公開していくとのこと。さながらベトゥーバー界のオールラウンダー。一発目の動画ではそういったプロフィールをじっくり公開。加えて過去の過ち、恐ろしい本性、年収、もう言えないやつも明かしたいと勢いよく伝えましたが冗談だったよう。どうやらかなりのお調子者です。またカメラマンとの連携もすでにバッチリ。カメラマンがリンクローを豪快にフレームアウトさせるくだりはテンポが良い。ゲストを招かない限り一人で回すことになる動画。天の声はもちろん、カメラマンとのやりとりがアクセントになりそう。コンテンツを紹介する場面では、合成された特撮映像にノリノリ。中の人と同じくらいのテンションの高さで動画実況の空気感を伝えたかと思えば、クライアントの依頼を受けた動画には、一発ギャグに一瞬、本気でためらいつつ、文句を言わず、バラエティにします。と、高らかに宣言しました。コンテンツ紹介は一部ダイジェスト動画を交えて紹介しているので期待が膨らみそうです。ちなみに突然挟まる謎のコーナーもあるそうですが、慣れてくださいと一言。リンクローのストレートに明るい雰囲気との謎コーナーの組み合わせはシュールな雰囲気になる予感大。これも楽しみですね。さらに同日には1本目となる自己紹介動画に加え、早速企画動画を投稿しました。題して世界のオノマトペクイズに挑戦。日本とは全く違う世界のオノマトペ、擬音語、擬声語、擬態語を当てるクイズ動画で饒舌な一人語りを繰り広げます。1問目のフランスでコケッコは？はフランス語らしい優しい言い回しを答えとしましたが、果たして正解は？2問目のアメリカでキラキラは？にはアメコミを例に挙げて回答。最もらしい答えかと思いきや正解は？ちなみにリンクローは使っていこうこれから、と汎用性を感じていましたよ。さらに、韓国でウルウルは？にも挑戦。その回答と結果にも注目です。動画の間には犬に関するニュース映像、終盤には偽の次回予告も飛び出し、フリーダムな内容に。ともあれ、リンクローの陽気さと物怖じしない精神にたっぷり癒されました。リンクローへの依頼は個人でもできるとか、動画実況でテンションを上げてもらうもよし、一発ギャグで困らせるもよし、難問を出題するもよし。皆さんもリンクローの動画作りのお手伝いをしてみては？そして気になったらぜひチェックを。